にちは、テンパレです。はい、僕ら24日17時45分からわさびステージで演奏させてもらうわけですが、皆さんどうですか？リンゴ音楽祭に向かって今どんな気持ちでいるんですか？テンパレのみんなは シャイな子なんですよ。はい、本当にさっきまではね、笑顔でね、リンゴ音楽祭のことを話してたんですけど、こうやってカメラを向けられてしまうとあまり喋れなくなってしまううちのボーカルのりょうとくんです、ね、いやでも本当に去年も僕たちは出させてもらったんですけどね、すごい楽しい場所で、空気が美味しくて、お酒が美味しくて、アーティストとお客さんの距離がとても近くて、よろしくお願いします、テンパレです。はい、僕たちもすごい楽しみにしてます。ぜひみんなで遊びに行きましょう。